ハニオンベリーのウクレレドキ。皆さん、こんにちは。ハニオンベリーのゆりです。はなです。毎週火曜日16時から18時はハニオンベリーのウクレレ時、2時間テレワークでお楽しみいただきたいと思います。はい、はい、本日のメニューをお届けいたしましょう。はい、本日もゲストをお招きしてのギフトボックス、そしてスカイナウ、それからいただきますプロジェクトのコーナーとカモンレコーズ企画についてもお伝えしたいと思っております。はい、はい、ではここでメッセージの送り方をお知らせいたします。ハニオンベリーはただいま絶賛テレワーク中ですので、メッセージは Facebook をされている皆様は Facebook ページ、ハニオンベリーの Facebook ページからメッセンジャーでお送りください。そしてハニオンベリーの公式ページ https://haniyonberry.club こちらからメールフォームでお送りいただくこともできます。また、Instagram アットマーク、ゆり、アンダーバー、ハニーオンベリー。そして、ツイッターは、アットマーク、ハニーオンベリーをつけて投稿していただいても大丈夫です。そして、私たち、おはがきいただくのがとっても楽しみなので、そうです。郵便でいただくのも、大歓迎です。はい。住所を申し上げておきましょう。郵便番号 201-0012、狛江市中泉1丁目 2-6、コマラジスイートタイムパラダイスハニオンベリーのウクレレ時係までお願いいたします。メッセージをいただく場合には必ずラジオネームを加えてください。よろしくお願いします。お願いいたします。はい、はい、いやー、かなちゃん、一週間は早いね。はい、早いですね。あっという間ですね。あっという間ですね。はい。でも私たち毎日ね、ズームの会議室でいろんな収録をさせていただいてまして。はい、そうですね。毎日会ってますけどね。はい、毎日会ってます。はい、それに、毎日、今私たちは YouTube チャンネルで、8時半から8時45分まで、モーニングハニベリーという番組をやっております。はい。え、それで、朝ね、ちゃんと身支度整えて、8時半には YouTube 集合っていう感じでやっているの で、はいはい、皆様ぜひね、ラジオでは声だけですけれども、はい、私たちの顔も見に来ていただけたら嬉しいですし、そうですね、チャンネル登録していただけたらもっと嬉しいです。はい、よろしくお願いいたします。はいはい、毎朝 YouTube に出勤してる雰囲気ですよね。そんな感じです。はい、特に混雑する電車にも乗っておりませんが、乗っておりませんね。はい、今とても楽しんでますね。そうですね、はい、モーニングハニベリーでは野音絵家紋、昨年の9月1日に行いました野音絵家紋を振り返って動画をみんなで見るっていうのをやってるんですよね。はい、そうなんですよね。見ながら私たちもお話をしてて、はい、それをそのままそっくり YouTube にも流しているので、そうなんです。はい、結構裏話がはい、たくさん聞けますね。はい、この時はあだったこうだったというね。ねえ、はい、そうなんですよね。はい、あと金曜日にはゲストさんも募集してるんですよね。はい、そうなんです。はい、なので皆さんちょっと朝ね、早く身支度をしていただいてYouTube に出勤しに来てください、皆様。そうなんですよ。はい、ぜひぜひモーニングハニベリーに一緒に出てみませんか。はい、とっても簡単です。ズームに入ってきていただければ、はい、番組にそのままお入りいただけるシステムになってますので、そうですね。はい、そのままダイレクトに YouTube に生放送なので、うん、そうなんです。ノーカットでお届けしておりますので、はい、はい、どうぞよろしくお願いいたします。そうですね。はい、それではギフトボックスのコーナーからお聞きいただきたいと思います。ハニオンベリーのギフトボックス。このコーナーではハニベリの2人が今あなたに伝えたいことをゲストをお迎えしてお届けいたします。本日のゲストは、ハワイアンではなく、ウクレレ弾き語りスタイルで、ジャズや昭和歌謡、オリジナル曲を歌うボーカリスト、リカさんです。リカさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい。
では早速ですが、リカさんに自己紹介をお願いします。はい、では今も紹介少ししていただきましたが、ウクレレといえばハワイアンって思う方が多いんですが、私はハワイアンではなく、自分の大好きな古いジャズを日本語で歌ったり、そしてオリジナルの曲を歌ったり、また、ジャズの時代にちょうど日本で流行した昭和歌謡、やっぱりこれも古い時代の曲ですが、そういったものを、ちょっと日本語にやっぱりこだわって、歌う活動をしています。改めまして、リカと申します。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい。リカさんを私たちが知ることができたのは、ナベさんを通じてなんですけれども、ね、はい。もうナベさんから、リカさんの歌声はね、もうハニベリに聞かせたいんだよってずっと前から言われていて、そうなんです。そしてね、少し前になりますが、ナベさんのお宅でのちょっとシークレットなライブに、リカさんが出演されるときに私たち、行って聞かせていただいたんですよね。そうでしたね。それが初めての出会いでしたね。そうなんです。はい。今日に繋がりまして本当にありがとうございます、はい、こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。はい、リカさんはウクレレを始められたのはいつ頃なんですか？はい、ウクレレを始めたのは15年ぐらい前なのかな。歌の活動を先にしていたので、はい、もう18歳ぐらいからそういうライブ活動をずっとしていて、いろいろ続けていく中でね、歌手活動の中でちょっといろいろ悩んだ時、歌がお上手な方はいっぱいいますので、その中で自分だけのこう個性という部分で何かできないかなと思って弾き語りをしてみたいと思ったんですけど、ギターを買って、まあよくある話ですが、F という押さえ方で挫折をする。これ誰もが、誰もが通る道ですね。そうですね。それで、はい。で、ちょっと挫折をしましたが、楽器屋さんでウクレレをちょっと見たときに、あれ、ウクレレの F っていうのはどういうのなのかなと思って触ってみたところ、どうやらウクレレの F は指2本でできるようなので、そうなんですよ。もうそこで即買い。連れて帰るみたいな。ハワイアンも何も興味はなかったんですが、とにかく歌を歌うために、自分の個性の一つを探すために、ウクレレを購入しました。それが、ね、最初の出会い。へえ、はい。ある意味、私たちも近いんですよ。私たちも、うんうん、まあ、かなちゃんはね、もともと、フラダンスもやっていて、ハワイも大好きで何度も行ってるんですけど、私はハワイに行ったこともなく、全然ハワイアンという頭も全くなく、やっぱりウクレレを始めているので、そういう意味では本当に一緒かもしれません。そういう部分ですね。何かこう共通する部分があるので、ね。私は全くウクレレのこと自体が全くわからなくって、ただフォルムだけ気に入って買ってきたの、その時ね、ハワイに行って買ってきたのが、かわいい。フォルムだけ気に入って買ってきたのがなんとテナーだったというね。そうですね。すごい、この目の付けどころも素敵。なるほど。それで、いざレッスンに行ってみたら、あれ、みんななんかサイズが小さいと思ったら、なんとウクレレにはいろいろサイズがあるということを初めて知りました。はいはいはい、そうなんです。先入観がないのは面白いですね。そうなんですよ。でもね、本当に、かなちゃんのその話聞いたときに、なんか、ちょっとかなちゃんらしいかなって、見た感じで素敵って言って買ってきて、全然ね、みんなソプラノとか、まあ、せめてコンサートなのに、まあ、テナーで現れるかなちゃんっていうのもいいなって思ったんだけど、でも、私も、それを考えたら、本当にウクレレ始めたきっかけが、私は朗読サークルに入ってまして、朗読をやってるんですけど、その朗読サークルのお仲間が、ウクレレやりたくて初心者セットを買ったのに、全く弾けなかったから、いろいろ楽器やるから、ゆりさん弾くって言って貸してくれたんですよ。一式、ウクレレと、あと、教則本と、あとなんか首から下げるネックストラップと、すべて一式貸してくれて、あ、じゃあお借りしますって言って、借りたその日に、たまたま友達のところでギター教室がある日で、いや、ギターの先生ならウクレレも教えられるよって言われて、その足で夜そこへ行きまして、C と F と D マイナー、
と A マイナーを教えてもらったら、365日の紙飛行機が引けてしまって、うん、あ、ウクレレ簡単って、私も実は高校時代ちょっとアコースティックギターをやって、うん、この小さな手で脱落組なので、なので、だからなんかウクレレって本当にすごく不思議なことで始めたんです。そうなんですね。あと、なんか、すごく自分のことのように。なんか分かります。ですか？すごくわかります。そうで、最初にね、また教えてもらう、そういう出会いがあったり、教えてくださる方のご縁とかでね、その後続くか続かないかっていうのもあるので、それも一つまたね、運と言いますか、ご縁なので、その意識化してくれる方がね、いるのもすごいし。そうなんですよ。なんかね、本当に不思議でね、私とかなちゃんは歌謡曲とかをウクレレで弾こうということで、はい、ガズさんというユーチューバーのガズレレでスタートしてるんです。はい、なので、見たことあります。ありますか？はい、本当にガズさんは初めての楽器なんかやったことない人でもウクレレを楽しめるように、すべてほぼほぼスタートを C にしてくれて、で、難しいコードは出てこないように、コードを変換して動画を作ってらっしゃるんですよ。うん、そうですね。そう。だから、本当にウクレレをやる人からしたら、え？って思うところはもちろんあると思うんですけど、全く何もしたことなくて、うん、楽器なんか、触ったこともないっていう人にとっては、ガズレレのスタイルがとっても簡単でいいんですよね。私もね、共感するところがありまして。ありますか？はい、はい、今、この、ほら、ご時世になってね、今、通信レッスンもしてるんですけれど、資料を作るときに、まあ、私、アナログなもんですから、はい、手書きで書いて、で、なんかいろいろノリでこう、わざわざなんでそんなことするんだっていうことしてるんですけど、はい、手書きがね、カズレレさんもよくあの、手書きのノートご用意してるんですよ。そうです、で、あれをちょっと拝見したときに、これでいいんだって私もちょっと勇気づけられて、手書きで、自分のやり方を、お伝えする、自分だったらこういうふうにするとわかりやすいっていうやり方をお伝えしてる感じだったので、私も私のやり方で、手書きでいいんだと思って、はい、なんですよ。教え方の部分で、すごくなんか勇気づけられて、勝手に、どうでしたか？そうなんですよ。はい、ね、拝見してます。はい、しかもガズさん、すごい汚いので。ガズさん、言ってたんですけど。ごめんなさいね、ガズさん。すごい下の方に、なんでそこに書くんだろうって。そうなんですよ。そうなんです。一枚で収めるために結構びっしりなんですよね。うんうん、そうですね。なるほどね。そうなんですよ。でもなんかね、あれは悪いね、初めてやる方もそうなんですけど、教える側にもね、勇気を与えるものなので、時折ね、参考にさせてもらってます。うん、本当ですか？はい、でもね、私もかなちゃんも実を言うと、ガズさんのあの字で書いた楽譜でスタートしてるので、あれを読み解く力がものすごくついてました。そうなんですよ。で、実はガズさん、あの歌本を3冊、4冊出したあたりで、リットミュージックさんから綺麗な楽譜が出たんです。はい、で、綺麗な楽譜が出て、私たちそれも買って見たんですけど、綺麗すぎてなんか弾けなかったんです。まあ、見づらい。あ、でもなんか同じようなこと私も生徒さんに言われたことあります。本当ですか？本当に。手書きがいいのよって言われて。先生の本が一番わかりやすいみたいな状態なので。そうなんですよね。で、私たち、なべさんのお宅でね、ライブ聞かせていただいたとき、りかさんのテキストをいただいてるんですが、りかさんの手書きテキストとっても見やすいです。はい。なんかあったかいしね。そう、オーシャンゼリーゼもらって帰りましたんで。そうなんです。私、時々楽譜で、歌ったりしてます。あ、本当にありがとうございます。すごくいいと思います。なんか、リカさんの楽譜ね。なんかね、そう、私、工作が大好きなので。あ、そうなんですか。今もね、そう、通信レッスンのための資料作りが意外と楽しくて、こう、チョキチョキのり貼って。いやー、チョキチョキ私も好きです。嬉しい。で、郵送もね、なんかデータで送るとかじゃなくて、わざわざ郵便局から。あ、わかる。それわかる。シールいっぱい買って。シールいっぱい貼って。これがね、なんか楽しくてですね。わかります、それ。
わかるわかる。よかった、わかっていただいて。同じ。いろんな教え方がありますよね。私、かなちゃんもよく本当にコード譜をコピーするときに、さーってすごく字が上手なんです、かなちゃん。で、字を書くのも早くて、だからもう書くのはかなちゃんに任せて、私はそのコピーをもらって、そこから紐解いていくんですけど。なるほど、なるほど。力を。で、私が字を書くのがものすごく遅いので、書いてるなら打つ方が早いんですよ。もうタッチタイピングは仕事で鍛えてあるので。早いんですね。早いんですね。だから、やっぱりそれぞれに得意不得意があるので、なんかどんな教え方がいいっていうことではないなってこの頃すごく感じますね。うん、そうですね、確かにね。うん、はい、うん。あと、リカさんはオリジナル曲たくさん作ってらっしゃいますけれども、はい。一番最初に作ったオリジナル曲っていうのは、いつ頃どんな曲を作られたんですか？まだね、グレレオとかギターとか何にも楽器には出会ってない頃に、うん、はい。まだ20代の、おかかりし頃にですね。はい、はい。これを言うと本当に歳がバレますけどね。はい、カセットテープに、カチャってして、はい、その時の気分でわーっとまずメロディーを録音し始めたのが、はい、25、6歳の時だったかな。はい、で、その時一緒にそう、活動していた、はい、ジャズのバンドの、子たちと一緒にそのカセットテープから、はい、行動を起こしていってみんなが譜面にしてくれたんですけど、はい、だからその時仲間がみんなジャズの仲間だったので、うん、今振り返ると、はい、すっごい難しい譜面なんですよ、初期の頃の曲が。でしょうね。私今見て弾けないもん。なので、自分の曲なのに、わざわざウクレレバージョンに簡単に変えて、演奏したりすることはあるんですけど、本当に最初の頃はね、ちょっとジャジーなアレンジに自然となってしまってはいたんですけれど。じゃあ、その後、まあ、時は流れて、はい、15年ぐらい前にウクレレと出会われて、そして今度はウクレレで曲作りを始めるようになられたんでしょうか？はい、そうですね。うんうん、ウクレレで曲作りって言っても、うん、私も本当に理論に弱いもんですから、うん、どんな風に作曲していくかっていうのはちょっと想像がつかなかったんですけど、うんうん、ただ楽器がね、あるので、うん、なんとなく鳴らしながら鼻歌で作っていくっていう方法で、うん、じわじわ始めたところを、はい、まあ、理論が分かってないからなおさらなんですけどね、指がたまたま届いたところを鳴らしてみたら、はい、あれ？これ綺麗な音だなって。ああ、わかります。これ、かっこいいな、みたいな、本当に、はい、そんなね、素人考えでいろいろ触っていて、はい、曲を作ったんですね。で、それを普通にライブハウスでライブするときに、はい、持って行って、うん、ジャズのね、ピアニストの方と一緒に演奏しようと思って、譜面を恐る恐る出したんです。うんうんはい、そしたら、これはすごく音楽的だよ、素敵だって、その人が。先輩が褒めてくれて、そしたら調子に乗っちゃった。そうなんだと思って、で、その一曲ぐらいしか弾けないのに、はい、それをコンテストに出して。おそうだったんですか。そう。だからみんながね、そう、持ち上げてくれたから。で、その時に涙のわけをっていうオリジナルの曲を作って、はい、指が届いたから作った曲なんですけど。それが、2007年の11月、の、うん、ウクレレコンテストはそれですか？あ、そうそうそう、それです。そうなんですね。すごい。リカさんは2007年の11月、キワヤ商会主催の第4回ジ・ウクレレコンテストパフォーマンス賞を受賞されてる。ですね。そうなんです。へぇー。すごい。その時ね、この1曲ぐらいしか弾けずに、だけど、そう、褒めてもらったから出してみようと思って。なるほど。じゃあ初のオリジナル曲で、はい。パフォーマンス賞受賞したってことですか？そうそう、そうなんです。すごーい。かっこいい。すごい、なんかかっこいい感じしますけど、はい。賞を取った時にですね、全然もう、うまい人いっぱい出てたから、当然ですけどね、私なんかもう、たまたま出れただけでもすごいことだと思って、当日は楽しんで、で、楽屋で、ボリボリ、おせんべいとか食べながら、その時一緒に出場していたドブさんとか、はいはい、ドブさんがみんなでこう、はい、お菓子食べながら、はい、受賞とは関係ないだろう、私たちみたいな感じで、お菓子食べてた組なんですよ、はい、ドブさんも私も。はいはいはい、そうだったんですね。そしたら、
パフォーマンス賞って言われて、うんうん、結局受賞式の時が一番手がガタガタ震えましたね。表情をもらう時がガタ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 って。やってる時までは緊張しなかったのにって。全然あの今日はこれはこれでパフォーマンスすればいいんだだけ思ってたので。そうですか。うん、まあ、でもね、その賞を受賞されたのも、リカさんにもともとそのパフォーマンスの能力がとっても高かったから、ウクレレ同行ではなかったのかもしれないですね。うん、きっとね。そうですね。まあ、音楽活動はしてましたけど。うんうん、そうですよね。その時に審査員にいた、ダニエル・フォーさんが、今日とっても興味深いコード進行だって。そうなんですね。パフォーマンスとしてで、何が上手にできるとかではなくて、ウクレレでちゃんとパフォーマンスをしていたっていうことを、なんかすごく評価してくださったって、後で聞いて、ますます震えたんですけど。本当ですね。震えますね。今そのお話に出ました、ダニエル・フォーさんなんですが、さっきも出ました、私のファーストウクレレのテナーにサインをしてもらったことがあります。本当にそうなんですよ。すごいなんか、安いウクレレがすごいなんかちょっとバージョンアップした感じなんですけどね。価値が上がりましたね。そうなんです。そうですよね。だからね、かなちゃんなかなかね、テナーのウクレレ持ってこないんですよ。出てこないんですよ。すぐね、サインが消えちゃうからだと思う。そうですね。汗で消えちゃうと思って。本当ね、私消えない加工してあげるから。そしたら、弾けるんじゃない？安心して。コーティングを。コーティングをしてあげるね。預けます。会えるようになったら、コーティングしてあげるね。お願いします。はい。というわけで、オリジナルをね、作り始めたリカさんなんですけれども、今日はまず1曲目お届けしたいと思うのですが、1曲目は、リカさんのオリジナルで、子供ブルースをおかけしようと思います。この子供ブルースには、何かリカさん、制作秘話とかエピソードございますか？これはですね、先ほどお話ししたそのコンテストで受賞した後、ケワヤ商会さんとのつながりがそこで生まれて、で、ケワヤ商会の方から、ケワヤ商会の斜め前にある松葉小学校で、ウクレレの講師をしないかと、そこで声をかけられました。まさか私が先生になるなんてとんでもないって最初お断りしたんですけど、とにかくみんなと一緒にやって、楽しく、やってみることがあなたの勉強になるよと言っていただいて、講師になりました。ああ、そうだったんですね。そう。で、また後ですね、その1年目のね、年に、もう忘れられない表金者の男子3人組がいまして、で、先生とくっついてくるもんですから、小学校楽しいなと思っちゃいまして。で、なんだかんだで、去年で10年目になりました。素晴らしい。だからその、表現者の男子がね、私に懐いてくれたおかげもあるんですが、その時に、その学校のウクレレ教室のために曲を作ろうと思って、いろいろ試行錯誤していろんな曲を作ったんですけど、その中の一曲として、子供ブルース。その、おませな女の子たちが、楽しく会話してる部分や、あと、ちょっとだけ、愛すべきアホな男子が、大騒ぎするシーンとか、それを見ながら作ったのが、子供ブルースだったんですね。そうなんですか。なるほど。わかりました。では、お聞きいただきたいと思います。リカさんで、子供ブルース。扱いしないで生まれてこの片隅結構世の中見てる猫をいじめたりしないお友達にも優しいランドセラピーカピカでこれが私のポリシーことお見通しママを笑顔にするのは私の仕事お使いもお風呂掃除もしっかりできるいい子見てて見てて見て褒めて褒めて
って伸びるタイプや放課後自転車明るいうちに遊ぼうお腹が空いたら帰ろうみんなが待つおうち今日の夕飯なんだろうなから今はほっといて夜の暗闇だけはちょっと怖くて切ない SOS 出すから近くにいてねおはよう朝までおやすみ夢までたまには甘えて子供のふりして日が昇る焦げこっこ自転車明るいうちに遊ぼうお腹が空いたら帰ろうみんなが待つおうち放課後自転車明るいうちに遊ぼうお腹が空いたら帰ろうみんなが待つおうち子供にはお届けしましたのは、リカさんで、子供ブルースでした。それでは引き続きお話をお伺いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ、リカさん、今ね、この子供ブルースは、その、小学校でウクレレを教えるようになって作られた曲ということですが、どんな形態で今教えてらっしゃるんですか？はい。今は、3年生になると、そのウクレレの授業が、選択授業で選べるようになっているので、はい、3年生になったら、そこから選んでもらう。で、また4年生になって続けたい子はまた続けるというふうに、6年生まで一応できるような形になっているので、気に入ってくれた子は、そうですね、6年生まで全部レッスン参加してくれる子もいますし、はい。今、今年というか、昨年度までの、はい、生徒さんがね、34人かな、全部で。はい。34人もね、比較的まだ少し制限した人数で、一番多い時は50人以上いたので。すごい。だからね、もうね、音楽の先生というよりも、大工の授業のように、はいはいはいってこう、みんなをまとめるので、もう汗だくでやってました、ね。そうですね。はい。すごい、その、50人とかで、みんなで合奏したら、大迫力ですよね。C で、C だけ弾いて、うん、カエルの歌をやったりするんですけど、はいはい、それだけでもね、迫力があるので、ね、すごくいいです。はい。そっか、楽しそうだな。そうなんですね。今年は、そのお教室というか、選択授業でやられて、はい、その学年が終わるときには、やっぱり発表会とかされるんでしょうか？発表の演奏とかってされますか？はいはい、毎年、3月の半ばに、ウクレレの発表会をして、そこで一応その年のお教室を締める形なんですけれど、うん、その発表会の時に必ず後半に、うん、先生のライブというのをいつも開催させてもらってるので、はい、はい。そこには、バンドのメンバーも呼んで、はい、そこで、ドカーンとリカ先生のライブってやるんですけど、それが先生たちもみんなイエーイって喜んでくれるので、はい、
そこまで忙しい3月にわざわざ学校の方がね、毎年恒例なのでということで開催をしてくれてるので、ありがたいんですけれど、はい。なんで、そこで一度閉めて、で、それを見た、2年生の子たちは、3年生になったら絶対やりたいってなるので、ありますね。そこで2年生にアプローチして、はい。で、3年生を迎える感じ。うん。で、毎年やってます。保護者の方とかもいらっしゃるんですか？参観されるんですか？はい、保護者の方も来れるし、あと地域の方が、来るんですけど、先生のライブの時にちょっと昭和歌謡とかもやるもんですから。あ、なるほど楽しい。で、場所もね、浅草にほど近い下町ですので、はいはい、高齢の、近隣の方が来たりすると、それはそれで喜んでくださるので。あ、いいイベントですね、はい。いろんな意味でありがたいですね。本当ですね、はい。じゃあ、3月の末ということで、今年はそれは開催できなかったんでしょうか？そうなんですね。うん、2月の末に、うん、その発表会の練習っていうことで最後の、練習をしたんですけど、はい、その後に休校っていうお知らせがね、全国に出たので、はい、結局発表会が中止になってしまって、はい、発表会は今年は残念ながらできなかったんですけれど、うん、ただ終わった時に、いつも小さく、認定書はい、私の方で作成してみんなに1年間頑張りましたって渡すんですけど、はい、それはね、絶対渡したかったので、はいはい、お家で作って、先生方に届けて、みんなに渡してもらえるように。わー、嬉しいでしょうね。やったんで、一応ね、終わったというふうに焦げ目はつけたんですが、それ発表会ができなかったんでね、そこだけ残念だったので、最後にみんなで練習していた私のオリジナル曲、はいはい、これをせめて私の方でちょっと一つレコーディングとかをしてね、はい、特に6年生の、はい、子たちは、そうですね、今回初め最後の思い出の発表会になるはずだったんですもんね、うん、それがねちょっとできなかったので、うん、じゃあせめてちょっと私の歌で CD を作って、プレゼントしようと思いまして、はい、で、わざわざね、カラオケを中に入れて、はい。おぉだから一緒に歌うもよし、はい、もよし、で、先生の伴奏してくれるもよし、何パターンかのカラオケまで入れて、で、6年生に、はい、渡してもらうように先生に、学校の方に持ってったんですけど、はい。その後ね、男子が一人、はい、私の自宅に返事をくれました。はい、あ、そうなんですか？聞きましたよって？そう、その男の子とね、約束してたんですよ。約束して、先生の、最後のライブでね、はい、この曲をやってほしいとか、いくつか要望されたことがあったんですけど、はい、それがなんとなくやむやになっちゃうのが嫌だったので、レコーディングの中にね、その彼との約束をいくつか込めて作ったので、それをお手紙にして渡したら、向こうからお返事が来まして、はい、ありがとうございましたということで。はい。届いたので、あ、よかったなと思いました。そうなんですね、はい。それでは、今日ね、2曲目お届けしたいと思うんですが、リカさんから曲紹介していただいてもよろしいでしょうか？はい。はい。お願いいたします。はい。では、その、10年前に、私がウクレレ、松葉小学校のウクレレの講師を始めた、その年に、作りました、ラララウクレレというオリジナルの曲です。ララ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 ラまるお日さま照らすのは遠くに見えるスカイツリー、まだはまだ伸びるよ天高く、僕らと同じさ、リンと響く音色をひとつ君にあげるよ歌を、
し、お風呂屋の角を一つ曲がって愉快な音色でご挨拶、まだまだ行くんだどこまでも、パレードはこれからさ、キラリと輝く音色ひとつ君にあげるよ歌を、コードは簡単G87、笑顔こぼれるウクレレ、真っ赤なネオンが灯る頃、ほろよい気分でウクレレ、おいしい音色で乾杯しよう、大人も子供もララララ。僕らが大人になった時、同じ空だといいな。ウクレレ鳴らして隅田川まで、歌えば絵の具もびっくり、ボードを忘れたら全部詩でいい、お届けしましたのはリカさんでラララウクレレでした。いやー、なんか思い出いっぱいの曲なんでしょうねこの曲は。そうですね、あの、ね、歌詞の中にもね、出てくるあの風景がちょうどこの松葉小学校がある、うん、あの台東区の、あの雰囲気なので、あのお風呂屋さんとか出てくるんですけど、本当にその当時お風呂屋さんの子がいたりしてね、そうそうそう、それを入れたり、あと先生、はい、昭和歌謡が大好きなんだよって年中言ってたので、うん、歌詞の中であの江ノ県、江ノ本県入れたので、あの小学生の絵の剣を広めてしまいましたね。すごいそれ。すごい。で、あの資料にはね、榎本健さんの説明まで書いて、うん、なんかところ、あのうちのおばあちゃんが知ってたよとか、世代がいくつか前になっちゃうわけですね。おばあちゃんが知ってたよみたいな感じですね。そうなんですね。いや、さっきね、この曲をあの最後の発表会ができなかったから、リカさんがレコーディングを何曲かしてエピソード立てにして差し上げたっていうことでしたけど、その中にはどんな曲が入ってたんですか、はい、他には。はい。これ以外に、うん、この小学校で、なんか、はい、とっても素敵なオリジナルの曲がありまして、生徒さんがなんか作曲したのかな、あの、結構何年も前から歌われてる曲があるんですけど、はい。はい。その曲を、あの、グレーデリカ先生が弾いたらどうなるのかなってよく言われていたので、あ、じゃあ、これはこっそり練習して、発表会の日の、その先生の発表の時に、はい、あの、みんなに聞かせてあげようと思ったんです。なるほど。そう、そしたらそれがちょっと発表会がね、あの、なくて叶わなかったので、でね、じゃあ、レコーディングして驚かそうと思いまして、はい、そこであの、ベーシストとドラマーにもお願いして、はい、それをレコーディングして、で、渡すことに決めたんですね。はい。で、送って、その後の感想は別に、まあ、あの、期待してなかったんですが、あの、男子が一人、お手紙をくれて、その中にね、あの、その、あの、先生の約束ね、してた曲を聴かせてくれてありがとうございますということで、はい、書いてあったので、とっても嬉しかったんですよね。
なるほどね。はい。なんかその彼のお家は、あの、おじいちゃんが、はい、まあ、浅草なのでね、紙につけるかんざし、はい、はい。かんざし屋さんをやっているようで、そのかんざし屋さんで用意した、こう、紙飾りみたいなものを、娘さんに、差し上げてくださいっていうことで、はい、かわいいね、リボンのこう、ゴムとかいっぱい、封筒の中に入ってたんですね。まあ、そうなんですね。はい、そう、その娘さんの話が出ましたけど、今、はい、お嬢様おいくつなんですか？今2歳、まだ2歳なんですけど、はい、2歳ですね。はい、6月1日が誕生日なので、その日に3歳なので、あともうちょっと。そうですか。Facebook で私たち、リカさんとつなげさせていただいてるんですけれども、すごくね、お子様の、エピソードがとっても愛らしくって、はい、楽しませていただいてるんですが、ね、きっとお子様のことからも、いろいろ刺激を受けて、リカさんは新しく曲を作られたりってこともあるんでしょうね。そうですね。まあ、今はちょっと一番大変な時期でもあるので、なかなかゆったりとね、曲作りとはならないんですけど、そのアイデアになるようなことは、毎日毎日、はい、生活のあちこちに散りばめられているので、それをね、多分必死になって忘れないように、わざと Facebook とかに書いて、そうなんですね。でも自分の心に留めとこうと思って、大切だと思います。やっぱり、過ぎちゃうと忘れちゃうんですよね。すっごい大変だったことも。きっとそうですね。でも、リカさん、このね、今回の新型コロナウイルスでステイホームになりましたけれども、そうなる前にはウクレレレッスンをたくさんやってらしたじゃないですか。で、はい、今はどんな風にレッスンされてるんですか？はい。もう、3月の頭から、もう、はい、レッスンがちょっともう厳しいなとなってきたあたりから、いろいろアイデアをちょっと凝らしまして、4月3日の日から、募集をかけて、通信レッスンを始めました。はい、そうなんですね。はい。はい。で、いわゆるこう、テレビ電話みたいに、こう、オンラインレッスンにすると、ちょっと私、時間がなかなか決めて取れなかったもんですから、はい、こっちで動画を撮って、はい、で、ワークショップの資料を作って、いわゆる昔からよくあるようなね、通信講座を、ちょっと解説しました。はい。いつも来ている方がメインなんですけど、先生と繋がれて嬉しいっていうことで、いつもの生徒さんが受けてくれてますね、今。Facebook 私見てたんですけれども、はい、すごくご高齢の方もそのオンラインで、リカさんのレッスン参加したいって言ってくださってる方がいらっしゃったということで、わーすごいと思ってたんですけど。そうですよ。上はね、90歳です。すごーい！で、私のそういうお知らせを、いつも LINE で、はい、公式の LINE で、そうですね。行くんですけど、はいはい、その時に90歳の方に LINE 出ますっていうのはなかなか伝わらないかなと思ったんですけど、はい、その方は、これを機に LINE を始めて、で私素晴らしいすごいでしょ、うん、普通は私はいいわってなる人が多いんですけど、はいはい、その時に、実際対面でね、お会いした時に、はい、LINE をやってみたいんですけど、どうしたらいいですかってご相談を受けて、で、私の方でアプリを入れさせてもらって、はいはい、で私の、お知らせが届くように設定をしましたら、なるほど、それをいつも、見てくれて、そうなんですね、はい。でもきっとその方も LINE ができることで、ご家族とかお孫さんとかおしゃべりもできるようになるし、うんうん、きっともうこれが新しい世界を開きましたね。その90歳の方のね。いいことだと思います。すね、本当、うん。なんかもうますますもっともっとって言ってくださるかもしれませんね。はい、ね、うん、なんかみんなで驚かれたって言ってました。LINE 始めましたってよく告知をなんかしてくれてるじゃないですか。だからやっぱりね、お孫さんとか、自分のご兄弟とかから、なんか始めたの、はいいやー、楽しくなっちゃうと思いますよ、それ。なんか今だからこそですよね。そうですね。逆に繋がっていてよかったり、そういう形でね。本当に。リカさんが、今ね、2歳のお嬢様が生まれる前に CD を作ってらっしゃるんですけれども、はい、これはどんな経緯でこの CD を作ろうと思われたんでしょうか？はい。妊娠も、7ヶ月、8ヶ月ぐらいで、はい、少し安定してきたときにですね、はい、これから先のことをちょっとこう考えたとき、まだ想像はつかなかったんですが、多分、生まれてからの方が絶対大変だから、すぐにね、
活動するのが難しくなるかもしれない。極端なこと言えばね、私が自分自身が本当に健康で、その後も過ごせるかどうかも、もう命がけですから、はい、本当にわからない。もうここで死んでも大丈夫だぐらいの、あの、覚悟で、なんかちゃんと自分のね、あの、やってきたことを、はい、なんか、今のうちにレコーディングしておくべきだって急に思いつきまして。そうでしたか。で、あの、かといってちょっとすぐにその費用が作れなかったので、はい、ちょっとクラウドファンディングに、はい、あの、チャレンジしてみようと思いまして、はい。はい。それもね、結構1月ぐらいに思いついて、すぐ3月からスタートして。すごい。で、まあでも早くしないと生まれちゃうわけですからね。そうそうそう。いや、生まれちゃいますから。生まれる前にやんないといけないので、ね、そうですね。出てきちゃう、出てきちゃうって感じですよね。そうなんです。みんなで心配されて。出てこない程度にね、あの、力入れて歌ってる。なるほど、なるほど。でも、もしかしたら、この CD に関しては、すごく、その、妊娠してる時にしか多分出せない、リカさんの声が、ここに収まってるんじゃないですか、うん、お腹に生命が宿っている、ね、多分特別な声なんじゃないかなって。うん、あの、よく、お子さんを産むと、やっぱり女性って声が少し変わるって。だから、その、お子様が生まれる前の声がここに残って、そしてお子様生まれてからのまた新しいリカさんの声が、って感じなのかなって思うんですけど。だからアルバムってすごいですよね。今実は私たちも、あの、まあ、ウクレレをね、あの、楽しんでいる仲間で、あの、J-POP のカバーアルバム、ウクレレのね、カバーアルバムを今、あの、頑張って作ろうっていうような企画があるんですけども、今の自分をアルバムにっていうような、まあ、サブタイトルがついてるんですけども、まあ、まさにその通りなんだろうなぁと思いながら今聞いてました。本当そうですね。その当時は、まあ、必死で、必死なままね、なんか通り過ぎていた一つの作品ではあるんですけど、はい、あの以来、今改めて考えるとね、本当に貴重な時に、あの、仲間の協力も得られたので、はい、あの、そういうふうに歌としてね、残せたのがすごくありがたいなと思いますし、で、あの、クラウドファンディングの、はい、あの、ページの方がまだ残ってるんですけど、そうなんですか。そこの、公約みたいなことが書いてあるんですね。はい、この前ちょっとそれを見直したら、はい、あの、すぐにお家の外に出れないと思うので、あの、お家の中でも出れることを続けて、あの、ミュージシャン活動を続けていきたいっていうことを自分で書いていて、はい。それはね、まさにあの、今なんですよ。今ですよね。そうそうそう。まさに今なんですね。まだあの、ミルクやってるような時期にはね、外に出れないけど、ちょっとした隙間にね、例えばあの、はい、動画配信するとか、うんうん、まあできることはあるはずだから、はい、私はミュージシャン活動を何らかの形で続けていきたいので、はい、あの、CD の応援をよろしくお願いしますって書いてあって。すごーい。なんかね、改めて、なんか今を予感して。今なんか鳥肌が立ってます。いやー、すごいなー。なんかちょっと、だからそのアイデアが逆に今に生きてるっていうのはすごくあるので、いろんな意味で感謝ですね。本当ですね。あの、どんな時でも、どんな形でも音楽活動はできる。もう本当にそれを証明されてますね。もう、もうあの、一度やってるから、リカさん、今回の全然怖くないですね。そうですね。ベースがある感じですね。そうですよ。そうですね、そしてリカさんは、あの、やはり今はライブハウス等々はね、なかなかあの、お客様を入れてのライブはできないので、今度、そのライブハウスで配信ライブをされるんですよね。はい。はい。配信ライブ、はい。一回だけ、あの、この前、あの、一応試しにちょっと一度、あの、ベースの菊田重信君と二人で、ちょっと配信してみたところ、あの、とっても面白かったと好評だったので、はい。で、その菊田君と二人で、あの、やる、の、ちょっとこじんまりとした場所からお届けする配信が、23日の日の、お昼前の11時30分から、はい。あの、この前はね、あの、お弁当を用意して、レジャーシートを引いてもらって、ピクニックライブ。すごい書いたら、本当にみんなおにぎり握って、引いてくれてたので。はい。で、楽しかったので、この23日はね、ちょっと欲張りまして、はい、今度は、ご自宅で世界旅行っていうテーマで、世界旅行ですか？いろんな国の曲を順番にやっていくっていう。そうなんですか？すごい。ちょっとこれにチャレンジしようと思ってますので、はい。はい、また、これも11時半のお昼前の、まあ、約30分ですね。はい。あの、お楽しみいただければなと思うんですけど、へあのちょっと予想を変えたのが、31日。はい。31日の日は、もともと、フルバンドで、はい、創価のシュガーヒルというジャズの、
ライブハウスの方で、ライブをやる予定だったんですけれど、はい、こちらの方もちょっとライブ自体はできなくなったので、はい、社会ヒルの方をお借りして、はい、で配信としては豪華です。バンドで配信したいと思います。素晴らしい。はい、ピアニストの大橋ゆう子さんと、はい、あと、ドラムの、秋葉雅樹くんと、はい、さっきご紹介した CD のメンバーなんですけど、はい、あ、そうなんですね。はい、このメンバーで、31日は、ちょうどお昼から、12時から約50分間配信しようと思ってますので、はい、はい、これもぜひぜひ、はい、聞いていただきたいなと思います。わ、楽しみです。楽しみですね。はい、私も楽しみ。はい。ガリカさんは子育てもしながら音楽も楽しみ、そしてウクレレを皆さんにも広めて、そして皆さんに音楽の楽しみもちゃんと伝えてらっしゃる。もう今日本当にいろいろお話伺えて、とっても楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。まだまだ今日ね、ほんの一部しか、リカさんのこと紐解けなかったと思うので、今度はスタジオにね、もう一回来ていただいてもよろしいでしょうか。もちろん喜んでいきます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。本日のギフトボックスのゲストは、ウクレレで歌を歌っていらっしゃるボーカリストのリカさんでした。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。16時台最後の曲をお届けいたします。リカさんで、こそわど言葉。これ、それ、あれ、どれ、二人の会話はいつだって、これ、それ、あれはどれ、こそわど言葉の繰り返し。いつだかどこかでそれをあれした名前も忘れたけど、ほらあの人とこれした、一緒に食べたよね、おしゃれな横文字の食べ物はなんだっけ、ほらなんだろう、なんだっけ、細かいことは忘れちゃったけれど、覚えているのは君の笑ってた顔、あの季節、あの日の風、これそれあれどれ、そんな言葉の裏側はいつだって一緒にいた、楽しい時の積み重ね、
れあれどれそんな言葉の裏側はいつだって一緒にいた秘密のこぼれた通り道これは私に近いものそれはあなたに近いものあれは二人から遠くてどれはまだ見えぬ世界二人の思い出はこれからもずっと増えてゆく続いてくこれもそれあれどれこれそれあれどれ二人の会話はいつだってこれそれあれはどれこそはの言葉の繰り返しそしてここに残るもの今どんな空？ウクレレでつながった全国のお友達に電話をつないで出演してもらうコーナーです。さあ今日は西の方に行っております。神戸のヨッコちゃん、こんにちは。あ、お久しぶりです。お久しぶりです。どうぞよろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、いいね。なんか今日もあのズームでねお顔見ながらお話しさせていただいてるんですけれども、はい、はい、ラジオ来ていくことがね、なんかちょっとさっきまで分かってないみたいなぐらい。よこちゃんこれラジオだからって言って、ね、顔見えないのよ。すごい美しくなってるけどって、ね、いやいやいや、うん、ね、でも大切大切大切、そう大切よね、大切よ、うん、はい、本当です、はい、女子だから。そうよそうよ、当たり前だね、うん、そうそう、いいのいいの、はい。じゃあ、どうですか今のね、最近の神戸の様子はいかがでしょうか。お仕事とかは今もやっぱりお休みしてたりする感じですか。もうほとんどね、お休みですね、もうできない状態になってます。家でトールペイントの教室もしてるんですけど、はい、でも今月からちょっと個人レッスンっていうか、はい、はい、一人だけで対応するっていう状態を作ろうと思って、なるほどね、はしてるんですけれどもね、でも本当全然できてないですね、仕事としては。そうですね。え、じゃあいつもはお家で何人か生徒さんを呼んで、はい、っていう感じなんですね。そうなんです、はい。そっか、でもね、もうちょっともう少しだね、きっとね、うん、ね、なんかでも皆さん疲れてきてますね。そうですね。そうね、うん、なんかでもこういう状況でもさ、私たちは本当に割と早めにもうスタジオに行かずに、うん、こういうテレワークで収録ってやってきたんですけれども、うん、なんかだいぶ慣れてきちゃった感じで。そうなんですよ。なんかこれがもう当たり前で、これでいけるんじゃないかな。まま私家から出ないんじゃないかと思ってちょっと心配になってるぐらい家から出てないんですよ。ダメよ、スタジオ行かなきゃそろそろ。実は ね私もこれは思ってて、あ、本当、うん、なんか、うん、皆さんね、テレビにしても何にしても、はい、TikTokで出演されてるじゃないですか、うんうんうん、なんかこれで交通費浮くし、そう、いいんじゃんみたいな。ええ、そうなの。途中に寄り道しなくていいしね。いや本当にね。うん。だから今までこういう状況にならない前っていうのは当たり前に出かけていて、そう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 、当たり前にやっていたんだけど、うんうん、まあできないって
ってなったらできないなりにできるもんだなっていうのは感じてるんですよ。で、それなりにさ、こう遊ぶことも考えるじゃない、やっぱり。この間のね、あの、話して話してライブの話、ライブハウスの話。ライブハウス、あ、そうだそうだ、よっこちゃんたちもとうとうオンライン上にライブハウス作っちゃったもんね。そうそう、もうすごいのができたんですよね。で、あとライブハウスはもう何百人と結構今、あの、入ってこれるようにはなって、一応お友達限定みたいな感じでね、紹介制になってるんですけれども、はいはい、そこで、ライブハウスズームを使っての、うん、ライブハウス配信っていうのをね、うんうん、しようかなと思って計画した、はい、うんうん、開催されたんですね。はいはい。それが、ズームの中に出演者だけが入って、うんうん、で、放送となった時に、トラブルだったんです。そうなのよね。もうなんであの日なんだろうね。あの日、あの時って、すごいトラブルだよね。本当だって、だってさ、ゲネプロもやってたわけでしょ、そう、リハーサルやってたわけだよね。そうなんですよ。だから、あの、3時から放送なのを、2時から集まって、その前の時もリハはやってて、うんうんうん、今度また1時間前に集まって、うんうん、ってことは、1時間前のゲネプロは大丈夫だったの？あ、それはね、あの、うん、やらなかったの、放送っていう。はい、そうか、そうか。そこでやってたら、多分気づいたんだよね。そこで、何でもないところに入れてたらね。ズームに入ってくることだけをやってたわけね。ズームに入って、出演者だけが音のチェックをしていく。ああ、なるほど、なるほど。なるほどね。そっか。なんかね、あの日、ちょっと Facebook いろいろあったっぽかったからね。あったっぽかったです。まあでもさ、そういうのもすごい勉強になりますよね。それで、みんなにズームに入ってきてもらって、60名近く入ったんです。私、はい、放送、その日ラジオだったんですけど、放送の直前にね、ちょっと入ってみて、それで、はい、みんなが入ってるのをスクリーンショット撮ったんですけど、うんうん、トータルで100名近くいましたよ。え、嘘？本当ですか？うん。2画面になってて、私画面。そうそうそう、3画面ぐらいになってたんです。そう、それで100人近くいたので、すごいと思って、もう大入り満員じゃないって思いました。そうなんだ。そうなんですよ。数えることがもうちょっと難しかったので、大体だったんです。あ、本当？ゆりちゃん、嘘、ありがたい。だから、あの、私そのスクショ一時的なものだったんで、取って人数数えたんです。それで、多分ね、一時100超えてたと思います。その代わりみんなカメラを閉じてたので、もし、キム人とかはカメラオフの人を表示しないにしてたと思うのね。そうすると人数ぐっと減るんですよ。そうなんかな。うん。だから、わ、すごいと思って、逆にね、ライブハウスで100人来てたら、大入り満員だから、本当だよね。で、またあの、イムイムのあの、MC の盛り上げ方がかっこよくって。本当、そうだった。だからもう私たちもちょっと時にはあのハニベリで MC で呼んでもらえないかな、あのライブハウスにって思ったんです。キムニーに言っとこう、うん、演奏じゃなくていいから MC で呼んでって、あと中間のなんか楽屋ですってやつ楽屋ですってやつって思った。うん、なんかそれほどすごい楽しそうな、やっぱ可能性を秘めてると思いますね、オンラインライブハウス。はい、こんなね、こう、案が出てるというか、私の中でも、こんなんしたらいいんじゃないかなとか、うん、いろいろこう構想がまた描かれてて、それをキム兄に行ってみたりとか、うん、こうなんか考えるのも楽しいですね。ねえ、楽しい。また、弾き語りの人だけじゃないのね。あの、関西の方というか、普通にジェイク島袋風の人が出てきちゃったりして、ものすごい素敵なソロを弾いてくれるわけ。へぇでしょ、あそこら辺聞けたかな、音良かったでしょ、音良かったです、はい、今ね、Facebook のその、はい、ライブハウスのページなんですけれども、はい、そこで録画配信、はい、前編後編と流してます。ああ、ゆっくり後で見に行きます。はい、はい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 、いや、ところで、よこちゃん、ウクレレ始めたきっかけは？それがですね、はいはい、2017年に、うん、3月にね、同窓会があったんです。はい。ちょうど高校の同窓会で、私、大阪、私、いろんなとこ転々と、してるんですけども、高校は大阪で、ね、大阪の同窓会があったんですけども、はい、ここでですね、2年の時の担任の先生が、うん、
通じて三振を弾きながら歌ったんですね。へぇー。バッチリ決めて。おぉ、もうびっくりして私。うん。すごい上手いし、うん、弾くしね。うん。あ、何の先生だったかな。あの、評価全然音楽ではない。うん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 。びっくりして先生にどうしたんですか、こんなん昔しなかったですよね。うんうん。いやー、五十の手習いでね、みたいなこと。私、そうなんだ、五十の手習いか、と思って、うんうん、じゃあ、私も、なんか、してみたいな。楽器、なんか、手軽にないかな、って思って。ピアノとかね、うん、こういうのは、やってたし、うん、歌は好きなんだけど、はい、手軽さがあるじゃないですか。うん、そうね。で、ギターは、断念、本当全然断念してしまって、うん、もう何も弾けない状態だし、何かないかなと思った時に、ふと浮かんだのが、ウクレレだったんですね。うん、で、それがね、3月の同窓会があって、3月のこれも25日という日にちで、で、もうすぐ やりたいと思ったらすごい早いので、で調べて、で、ウクレレのことを調べて、どっか習いに行きたいなぁなんて思いながら、うん、調べて、無料体験とか、そういうところも探して、で、そのうちにポチッとウクレレも買ってしまいの、近所の、カルチャーのところに体験に行った時には C、F、G、7、Am ぐらいは、大体は、やる !YouTube、の、方は、まだ分かんなかったかな。なんだろう。Facebook で誰かが、ウクレレのことを言ってたのかな。そんな感じで、イベントがあるとか、練習会があるとか、みたいな感じで、どんどんハマっていったっていう。はい、そうなんですよ。だから、楽しくて楽しくて、うん、この時は一日中暇っていうか時間があったら、まくってたね、そういうなんか何まくってるっていう時があるとすごい上達するよね。この時すごい上達したんですけど、加工船のようにあれみたいな。同じ、私も止まってるから全然。でもね、まあみんなそんな感じよね、うん、最初の多分半年間ぐらいが一番低し、すごい上達するじゃない。触ってる時間が長いよね、うんうん、だから、まあ、そこでバーって行って、で、あとはもう最低限は弾けるから、それ以上求めるかどうかの差になってくるんじゃない。そうなんですよね、いわゆるソロウクレレを弾いてる人なんかかっこいいし、うんうん、なんか普通は友達はじゃあ聴かせてみたいに言うけど、うん、なんかそういう類じゃないから今だって。わかるわかる。聴かせてぐらいの腕もないし、だから、ちょっと違うんだけどなぁと思いながらも、うんうん、自分が楽しければいいという今の段階で。そう、そう。でも、聞かせてって言われた時には、歌ってあげたらいいんじゃないでしょうかね、よかちゃんね。そうよ。それはね、歌います。ね、歌いますよね。それでいいと思うんです。そう、私もやっぱり、聞かせてって言われたら、じゃあ失礼しますって歌っちゃうもんね。そこはね、まあ昔から私、やってしまう方なので。そうなんだ。歌うんだみたいな。よっこちゃんは、小さい頃から音楽は何かされてたんですか？3、4歳あたりから、はい。ピアノを習ってました。いつぐらいまでやってらしたんですか？でも、引っ越しがあるので、飛び飛びになっちゃうんですよね。だから、先生も変わってしまうし、はい。中学生ぐらいまで、結構やってたんですね。ちょっと、まあやってたんですけど、なんかそれから、エレクトーンを少し楽しそうだなと思って、そっか。やってた。それもしてすぐピアノの基礎があれば、そうですよ。あと足だけですから。そうだ。なんかバーッと弾けるんですけど、それ以上に今度講師コースとかなるとまたどんどん難しくなるので、それに電化製品は買い替えないといけないっていう。お客様、そうでございます。ここにY社のものがおりますんで、Y社といたしましてはそうでございますよ。本当そうですよ。エレクトーンの進化たるや、
ね、すごいもんね、今ね。すごいですよ。30万とか。値段もすごいしね。そうです、そうです。ただ、今の方が逆に言うと安くなりましたね。あの当時の、やっぱ20万、30万って、今で言ったら多分70万、80万の感じなので、私も子供の頃エレクトン習わせてもらってましたけど、いや、本当に買ってくれてありがとうって感じです。家にエレクトンがあったので。そう、あの時代でもすごく、一代目はね。はい。親が、いいのを買ってくださってくれたので、買い替えるとなったら、70、80万とか、コスモスだったらね、それこそ、そこをね、やっぱり買わないといけないっていうのは、自分では無理だったのでね、やめてしまいましたね。でもそう思うと、本当にウクレレって、すごくお手軽な楽器だし、ね、ちっちゃい子供からさ、ちょっとね、年配の方までさ、全然いけるわけじゃないですか。本当に。なおかつ、持っていけるからね、楽器ね。エレクトーン持っていけないから。持っていけない。それ、曲に弾いてと言われても、なんかいける曲、ちょっと、ないかな、私。そうよね。よこちゃん、そうだったんだね。やっぱその基礎があるから、あの曲作りなのかもしれないね。そうだよ、そうだよ、そうだよ。オリジナルすごいいいじゃないですか。すごくいい。最近、バンバン生まれてるじゃないですか。そう、そう。なんか生まれなきゃいけないっていうか、作りたいとは思ってたようなことはあったけど、なんか、作れなかったんですよ。で、どうしたら作れるのなんて、やっぱり思ってたんだけど、なぜか去年秋ぐらいに、ちょっと、自分の縛りが取れたのかな。それから、あ、繰り返しの歌詞でいいかなとか、まずなんか難しいと思いながら悩んでたから、簡単に歌ってる人の聞いて、あんな簡単なんでもできるんで歌ってるんだったら、私もそんな風でもいいかなって思った。なんかさ、ちょっとさ、書こう、見て書こうと思うと、ちょっとカッコつけたい自分が出てきちゃうじゃない？そうじゃなくていいんだなっていうのもあるし、でちょっと、作ってみたいなと思ってるだけの意識から、いろんな言葉が気になってきたりもするじゃないですか。そうそう。そう。赤ちゃんの詩がね、またすごく素敵でね。そうなんですよ。あら、そうですか。ありがとうございます。も思うけど、どうしたああいうふうに物語がちゃんとね、展開していくの。いや。なんか私、あのまんまっていうか、なんかこう、見たりすることをそのまま書いてるぐらいの感じなので、あとはなんかこう、この言い方を、これを伝えたいんだけれども、もっと別の言い方で、なんかないかなとか考えたりとか、まあそんな作業は してますけどね。私にはないような。やっぱ個性はそれぞれあるから。そうそう。やっぱ横ちゃん横ちゃんらしいっていうのでいいと思う。もうでも、横ちゃんらしい歌っていうのが何曲か生まれてて、みんなが、あ、横ちゃんらしいねって言ってくれるってすごいことだと思うんですよね。そう。嬉しいですね。いろんなこと言ってくださるのは嬉しい。なんか、シーンとしてると思う。結構、だから、勇気いりますよね、出すときって。何も反応なかったらどうしようって、やっぱり思いますよね。そうですね。やっぱり、これちょっとあんまり、あれだねとかいう意見でもいいし、リズムもうちょっとゆっくりとかね、言ってくれてもいいし、とにかくなんか、こう、感想を言ってくれると嬉しいですね。そうなんかそんな中でやっぱりこう、揉まれて、すごいブラッシュアップしていくじゃないですか。そう。だからむしろ、あ、すごいいいじゃないじゃなくて、もっとこんな風にしたらもっと違うかもとか、そういうものの方がすごい嬉しかったりするのね。そうなんですね。私たちがこうやって作詞作曲をするようになった、まあ、一番のきっかけは、進次郎さんの、よろず部屋とかシンガーソングライターズなんですけど、その中のメンバーもだんだん変わって、
ってきていて、今って曲を上げるともういいねじゃなくなってきてるじゃないですか、ここをこうしたらこうだと思うよとか、私だったらこうするよって言って音とか上げてくれるじゃないですか、すごい本格的になってきましたよね。そうそうそう、あのメンバーはすごいですよね。すごいですよね。あのメンバーの中でまた意見がもらえるのが良かったりするんですよ。うん、そうなのよ。普通黙ってる人が意見言ったらすごいじゃないよっこちゃんって言われた時には、うん、お本当だすごいよねそれにさ、なんかあの譜面を渡すでもなく、みんなちゃんとコピーして、私は私だったらこんな感じで弾くみたいな、また違うバージョンが生まれてたりするじゃないすごーいみたいなさすごいって感じ。それが切磋琢磨の中で、うん、あのと磨かれていくんだなと思うと、あの、やりがいがあるかなって思います。本当本当だからね、そういう仲間にも恵まれるこのウクレレ会すごいですよ ね来年の春に向けて、はい、私たち団結して頑張っていくイベントがあるわけなんですが、はいはいはい、そのイベントの抽選に行ってくれたのがヨッコちゃんなんですよね。そうなんです。あの、女神同士。今画面上握手するみたいな。本当ね、あの、ヨコちゃんのその、申し込みに行った時の、一応2番目に抽選できる券をゲットしたわけでしょ。そうです。割とこの頃、くじ運良かったんでね。イェイ！このままくじ運いいのが、あの、引き続き、継続してたっていうところが良かったな、と自分で思っているというね。よかった。よかった、本当に。あとは、この、今の状態が、ね、収束して、みんなで会ってもいいんですよっていう状態で来年の4月を迎えられるように、ね、なんとかしたいですね。なんとかお願いします。ね、なんとかお願いしますだよね。もうさ、もともと、だから、なにわでカモンね、やろうって話が、やおんえカモンの最後に、次は、なにわえカモンだって誰かが叫んだので、なにわえカモンっていうのが出てきたわけなんだけど、でもさ、それをやるには、きっと、打ち合わせが大変だよね。東京組と関西組がいるし、なんて話をずっとしてたんですよ。で、まあ、オンラインで会議かな、なんて言ってたけど、結局こういうことになって、普通にオンラインの会議がなんてことなくできる状況に今なり、もう全く距離感感じないじゃないですか。だから、安心して、これでね、本当に神戸でとかイベントするのも、全く心配がないわけなんですよ。大阪、神戸でやることに。もう当日か、それこそ前日入りぐらいで全然あと OK みたいな感じぐらい会議ができるじゃないですか、うん、そうなんですよ。細やく、細かく、それこそみんなとの会話ができるっていうか、意見交換いますね。そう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 。そうなんです。ほんと、これいい、よかった。よかった、よかったと思うよ。いや、本当に来年のイベントに向けてはこれよかったなって思うんですね。そうそう、だからますます地方開催は全然いけるって感じするもんね。本当ですよ。だからこれで今度関西成功したら、北海道でもでき、東北でもでき、四国だ九州だ、できるんじゃないかなって思います。思うよね。ある意味夢も広がって、広がるよね。ワクワクしてきますね。本当に本当に。なのでね、ぜひぜひ、関西方面リーダーシップ取っていただいて、頑張っていただきたいと思いますので。ヨコちゃん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、それでは、今日のスカイナウのコーナーは、神戸のヨコちゃんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。豊作プロジェクト株式会社様からのお知らせです。ASP.AID ASP.AID はクラシック ASP の保守・管理・運用・設計・再構築・機能拡張・不具合修正などを行います。 IIS アクティブサーバーページスのプロフェッショナルがあなたのレガシーシステムを無期限にがっちりサポートいたします。例えばこのシステム配置外で担当者不在、誰もメンテナンスができない、システム開発会社に作ってもらったシステム、現在その会社がない、メンテナンスを誰に相談したらよいかわからないシステムがある、ドキュメントすらない、こんな経験はありませんか？そんな方は今すぐ ASP.AID で検索。クラウド化やスマホ対策、
新しいデザインへのリニューアルにも対応可能です。古き資産を最大限に活用いたしましょう。豊作プロジェクト株式会社様からのお知らせでした。毎週お届けしておりますが、いただきますの歌のプロジェクト、こちらがですね、どんどんと進んでおりまして、ついに吉澤美幸さんの YouTube チャンネルに音楽入りの動画がアップされました。アップされました。すごい可愛いよね。可愛いよ、ほっと可愛いね。ねえ、何これ、うん、ちょっと。私ね、みゆきさんから連絡いただいて、すぐに見に行って、はい、うんうん、もうね、こう見ながら、もうニコニコが止まらないっていう感じ。ねえ、素晴らしい。素晴らしい。上がり。本当です、みゆきさん。うんうん、本当に本当にありがとうございます。ありがとうございます。だってさ、クリスマスイブの日にさ、こまらに来ていただいて、はい、何気にそんな話をしたら、お手伝いしたいっていうところから始まり、そうなんですよ。いやいや、お忙しい中本当にありがとうございます、うん、ね、本当に私たちね、もう感激でもうでも多分なんですけど、はいはい、この企画に関わっている皆さん、もちろん、はい、ミラコラキッズの皆さん、そして、はい、そのバックでね、いろいろお仕事されてる皆様、そして、はい、数の子おじさんこと慎二郎さんも、はい、とっても喜んでくださっていると思います。はいはい、今みゆきさんは YouTube チャンネル育てているところなんですよね、はいはい、なので皆様ぜひね、吉澤みゆきさんで検索をかけていただいて、 YouTube チャンネル、チャンネル登録してください。よろしくお願いいたします。はい、みゆきさんの名をいろいろオンラインレッスンとかも今なさってますよね、はい、そうなんです。私も受けさせていただいていますが、はい、とってもね、丁寧で、私ね、もともと絵をね、時々こう、習いたくなるんです。時々習いたくなるって言うと変ですね。時々、絵は苦手って思ってるんだけど、でも時々習いたくなるんですよ。だから、今までのこの長い人生の中で、実は3回ぐらい習いに行ってるんですよ。デッサン、鉛筆だけの本当にデッサンのレッスンとか、あと、なんだろう、絵本を作る講習とか、うん、はいはい、何回かそういうのは行ったことがありまして、でも、その時すっごい楽しくてやるんだけど、その後また別のことをやって、はい、ちょっとお休みして、そして前にもお話しましたが、私はもう7年ぐらい前に、みゆきさんの本を本屋さんで見つけて、毎日10分書くとイラストが描けてしまうよっていう本を、大切に7年間温めて、はい、でもこんな日が来るなんて思ってないよね。全く思ってませんよ、ね、もう本当に憧れの吉澤美幸さんと、はい、お友達になれちゃったんです。本当ですよ。うん、だからずっと美幸さんのね、レッスンっていうのは東京では開催されていたので、はい、私ずっとチェックしてて、うんうん、もう行けるタイミングが来たら行こう行こうと思っていたんですけど、はい、だからなかなかね、行けなかったんですよ。それがここに来て、オンラインレッスンということで、もうすぐに、はぁっていう感じで手を挙げて、今受けさせていただいています。はい。なんか、はい、あれですよ、ワンクールごとになってるんですよね。そうなんです。3ヶ月でワンレッスンなんですけど、はい、1ヶ月に1つ課題がありまして、はい、それを1ヶ月間で何度でも添削していただけるんですよ。なのに、落ちこぼれな私は、なかなか提出ができない。お忙しいのね、ゆりこさんと思われてすいません。本当、テレワークになってから、なぜかテレワーク前よりも忙しくなっているので。確かに忙しいですよね、うん、私そう。でもね、本当、書いてる時間は私服の時なので、みゆき先生、こんな落ちこぼれですが、どうか見捨てずによろしくお願いします。多分ね、みゆきさんね、このコロナウイルスのことが終わってもね、はい、オンラインレッスンされると思うんです、これから先も、うんうん、やっぱり全国全世界の吉澤みゆきさんファンの皆さんが、はい、オンラインでレッスン受けられたらとっても嬉しいと思うので。そうですよね、うん、できるんですもん、うん、だってね、みゆきさんこの頃インスタで塗り絵ライブされてるんですよ。あね、もうあれさ、すごかったもんね、うん、私たちがお邪魔した、はい、展示会もあったじゃないですか。ライブドローイング、ライブドローイングって何って最初思ってきて、ライブドローイングかと思ってね。そうなんですよ。なるほどと思って、はい、はあ、
もう私ね、みゆきさんのそのインスタライブをこう見てるわけですよ。一人ニコニコしながら、ニヤニヤ、ニヤニヤ、一人ニヤニヤしながら1時間見てるわけですよ。はいはい、それを見た夫が何が楽しいんだいっていうような感じで、何ニヤニヤしてるんだろうな。楽しくてしょうがない。その作家さんがね、書いてたり塗ってたりっていうのって見られない姿ですよね。普段は見せない姿じゃないですか。そうですよね。うん、だってそれをあの技を見せてるわけだから。そうなんですよ。ね、大盤振る舞いでみゆきさんはそれを見せてくださるので、私はこうニヤニヤしながら見てるわけなんですけど。ねえ、皆様これから先みゆきさんもハニーオンベリーと一緒で1000人 YouTube チャンネル登録してくだされば、スマートフォンでライブ配信ができるので、塗り絵ライブしたいっておっしゃってたんです。はいはい、なので、皆さんぜひぜひ YouTube チャンネル登録していただきたいと思います。はい、ぜひぜひお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします、はい。はい、いただきますの歌のコーナーでした。はい。ここからはテレワーク中のハニベリに戻していただきました。はい。皆様お待たせいたしました。お待たせいたしました。はい。それではここからは、カモンレコーズ企画のお話をね、進捗状況ですか、お話しさせていただこうと思います。はい。はい。29組30名。はい、集まっておりまして、すごいですね。はい、今回のカバーアルバムの、はい、タイトルが先日発表になりました。はい、なりました。ウクレレカバーズ2020、パチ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 、はい、あまりひねりがないっていう噂もちらほらあるんですけれども、でもあの一番シンプルの方がね、シンプルなあのタイトルの方がいろいろね、あの検索した時にヒットするであろうということと、そうなんですよ。あとまあ2020、いろんな年になりそうな2020なの で、はい、まあ、これは絶対つけようかなということで、2020はつけさせていただきました。はい、はい、で今ちょうどですね、皆さん楽曲の、ジャスラックですとかネクストーンに許諾申請を出している最中でして、まあ、カバー、私たちはね去年あのオリジナルだったので、こういった作業はなかったんですけれども、今回はカバーアルバムなので、いろんな回答が来てますよね。そうなんですよ、申請箇所から。そうなんですよ、あの実は、はいはい、私今回ハニーオンベリーとしても、はい、で参加するんですけど、私と姉も参加するので、姉と出していた曲に関しては許諾が下りたんですが、一応アレンジが決まったら音源提出してくださいってなってるんです。そうなんですよ、アレンジが決まりましたらお知らせください。それって、ね、もしかしたらそれの出来栄えによってはっていうことなんでしょうか。ね、ちょっとドキドキしちゃいますね。はいはい、うん、なのであの、はい、まあオリジナルを歌っているアーティストさんによっては、きちんとその今回カバーするアーティストさんのプロフィールを添えてくださいとか、はい、そうですね、いろいろ厳しいところは厳しい、うん、あ、なかなか、あ、ここはこうなんだみたいなね、うん、あのそんな回答が来ておりますが、はい、まあ、それによってね、あの皆さん、うん、第2希望、第3希望に変更していただいたりというような作業も入ってまいりますが、はいはい、おそらく今月中には、楽曲が出そうんじゃないかということで、はいはい、ワクワクしておりますが。そうですね。はい、でもこの待ってる間に、はい、やっぱりみんなまずはあのボーカル力を上げていこうということで。そうですね、合言葉は ボーカル力を上げる。そうですね、はい、そうなんですよ。でね、私たちのね、この今回のアルバムのプロデューサーでもあります、川上、新宿ボーカルスクールの川上二郎さんが全面バックアップしていただいておりまして、はい、このパッケージとはあの別の形にはなるんですけれども、あの個別に、皆さんレッスンを、なさっていただいているようなお話もちらほら聞いておりますね。はい、あのオンラインではあるんですけれども、あのスカイプなり LINE なりメッセンジャーズームなどなど、はい、オンラインの何かツールがありましたら、つないでいただいてレッスンができるという、今まさにこんな時期ならではな雰囲気ですよね。そうなんですよ、はいはい、もちろんでも6月になるとまたあの対面でレッスンもスタートされるようなお話です、はいはいので、はい、今5月中が遠方の方でもレッスンが受けられるチャンスなんではないかと思います。そうですね、はい、あの普段私対面
こうなる前に対面レッスンをしてたんですけれども、その時も、来月のレッスンの予約入れますよっていうタイミングの時はなかなか争奪戦でして、そうなんですよ。なので、それに加えて今度やっぱりオンラインもそのまま、並行してやりますよっていうようなお話もあったので、またまた予約が入りづらくなる6月以降のような気がいたしますので、そんな感じがします。皆さんちょっとね、ボイストレーニング、気にされてましたら今月チャンスです。チャンス、本当に。本当ですね。ねえ。面白いんですよね。本当にオンラインのレッスン。二郎先生は、すごくね、ご自分を高めるために、どうやったらこういう声が出る、どうやったらこういう望んだ声が出るっていうのを、自分で研究された方なんですよね。そうなんですよ。だから、ものすごく教えるのがお上手。そうなんですよ。ご自身でも言ってましたけれども、全日本音痴連盟会長だったらしいので、そうなんです。そんな風におっしゃってましたよね。そうなんですよね。なので、音痴の方の気持ちが分かる、一番寄り添えるんじゃないかっていうね。おっしゃってますね。はい、おっしゃってましたんで、なのでちょっとね、歌でお悩みの方はぜひぜひ。ぜひぜひですね、川上二郎ボイトレでも検索すれば出てきますし、そうですね、Facebook、Twitter、インスタ、各 SNS に、情報出ておりますので、ぜひぜひ検索していただいて、お問い合わせしていただいたらいかがでしょうか。そうですね、はい、今私たちはこのウクレレカバーズ2020の準備といたしまして、はい、毎週ちょっとしたレッスンを皆さんに提供してるんですよね。そうなんです。この間の土曜日には川上二郎さんが先生講師をしてくださって、今回のレコーディングに向けてこんな風に練習してくださいねとか、こういう楽譜を準備してくださいねっていうお話をしてくださいました。はい、そして今度の日曜日にはなんと私たちを力強くバックアップしてくださっている、ポクラトの、中田陽子さん、ハコちゃんなんですが、去年の八百屋家紋の時には一日中カメラを担いで私たちを撮ってくれたハコちゃんが自撮りのワンポイントレッスンっていうのをしてくださるんですよね。そうですよね。ハコちゃん、コマラジにもねゲストに来ていただきましたけれども、割と初めの頃にまだ私たちがおどおどしてる頃にそうですその通りです、はい、そうですね。で自撮りもやっぱりいろいろコツがあるようで、ハコちゃんに一度私もちょっとだけ自撮り習ったことがありまして、まずはタイマーで撮るということと、あと自然な光のね、窓側で撮るっていうのとね、はい、でちょっとね、下カメラは下に置いた方が、下からこうね、下からのアングルの方が、女性の場合はちょっといい感じで撮れる感じがしますね。そうなんです。ハコちゃんはカメラマンですから、もちろん撮るのはお上手ですけど、はい、自分を撮るのもとってもお上手なんですよね。そうなんですよ。さすがだな。その微笑みは何っていうくらいの自撮り。本当ですよね。素敵なんですよ。皆さんちょっと気になっちゃった方にね、中田陽子ポクラトで検索してくださいね。はこちゃんの素敵な写真たくさん出てくると思います。はい、自分を撮ってるのは、自分なので。そうなんですよ。そうなんですよ。自分、そうなんですよ、ね、自撮りなんですよね。自撮りで微笑み、素晴らしい。モデルさんのような素敵な写真がたくさんアップされています。そうなんですよ。なのでね。はい。そして今週は私たちの我らが進次郎さんが、今週来週ですね、来週は我らが進次郎さんが、今度はレコーディングに向けての心得を話してくださるんですよね。そうですね、はい、私たちも去年、オリジナルのアルバムを作った時に、ニューチャプターのレコーディングの時は本当にお世話になりまして、でその時は進次郎さんプロデューサーで、レコーディング全員が初めてという中で、そうなんですね、まあそれはそれは大変だったと思いますよ。そう思います。ね、本当に些細なことでやっぱりちょっと変わってくるじゃないですか。そうですね、はい、私なんて本当にあの時なんかこう、うまくいかなくって、ちょっと時間がかかった組なんですけれども
それでどうしてもここ撮り直したいっていうところがあって、まあ、後日ね、お時間を取っていただいて、さあ撮り直しをしましょうってなった時に、やはりですね、その前に撮った声とそのね、何日か経ってもう一回撮り直しのその日の声とやっぱテンションが違うんですよ。微妙なところが。そうなのよね。でもそれは、ま、新次郎さんもおっしゃってましたよね、はいはい、日にちを変えるとどうかなってことはおっしゃってたけど、うんうん、そうそうそう、やっぱりかなちゃん実際やってみたけど、うんうん、やっぱりテンション違ったんだよね。違うの違うの、うん、もうね、あのプロはそういうことではないと思いますけれども、うんうん、やっぱりね本当に微妙なところが違ってしまいますし、うんうん、例えばあの同じ日に、歌ってね何テイクか重ねてるうちにやっぱそれも違ってきますから ね、だんだん疲れてきますし、そうですね、なのでね、あのそういう経験も、はい、あのいい経験をさせていただいたと私は思ってますので、本当ですね、あの今回にすごく役立つんじゃないかなと思っております。そうですよね。はい、あの私たちこのレコーディング企画で今実はアーティストさんを紹介するあの短い番組を毎日毎日収録してるんですよね。そうなんです。はい、あの29組30名をこのズームにお呼びして、今回のまず自己紹介をしていただいて、その次に今回のアルバムを参加するきっかけが、どんな理由で参加してくれるんですかっていうのをお聞きして、で最後最後に意気込みをお伺いしてるんですよね。はいはい、これまた楽しくてね。そうなんですね。皆さんの、あのやっぱりきっかけというの、皆さんあのその私たちが去年ね、あの CD のアルバムを出したっていうことが、ちょっとやっぱり皆さん気になってた風で、そうですよね、あの見たいなっていう風に思ってた方々が意外と多く、そのようです。ねえ、はい、あっち側になりたいっていうね。そうで、あの今回インタビューの中で何度となくその言葉が出てきましたよね。そうなんです、私たち発売イベントで8月の11日に渋谷でイベントしたじゃないですか、はいはい、だからそこに来てくださってた皆さんもなんか次回は向こう側へって思ってくださってたみたいですよね。そうですね、でそれがね、あのおそらく年末までにはCD が出来上がり、はい、レコ発イベントなども用意するんじゃないかということで、はい、はい、いろいろ企画しておりますのでね、はい、皆さんあの進捗状況をね、またこの、はい、番組でもお知らせしたいと思います。はい、はいはい、それと、ちょっとお知らせがありまして、はい、はい、5月20日、来週、再来週ですね、はい、はい、5月26日、26日といえば、はい、なんと26次郎の日ということでということで、せっかく次郎の日なので火曜日は、ね、なので、はい、今回の私たちのプロデューサーである川上次郎さん特集をやろうではないかということで、ね、はい、企画しております、はい、なので川上次郎さんのファンの皆様、はい、楽しみになさっててください。そうですね、はい、メッセージたくさんいただきたいですね、はいはい、多分はウクレレ時2時間ほぼほぼ川上次郎さんのオンリーでいくと思います。オンリーでいくと思います。スペシャル番組です、はい、よろしくお願いいたします。お待ちしております。はい、はい、それでは、1曲おかけしたいと思います。はい、はい、ニューチャプターのプロデューサーでありました、我らが進次郎さんのあの島へ。
しい歴史も豊かな恵みも全てを包むおおらかなオーラねえ、あの憧れの島へ、君も行ってみないか。静かみにされるんだ。その島には温かな笑顔がある。その島には忘れてた何かがある。悲しい歴史も豊かな恵みも届けしましたのは陳次郎さんであの島へでした。はい、今日ですねゲストに来ていただきましたリカさんの生徒さんからメッセージいただいたんですよ。ご紹介させていただきます。はい、どうぞ。はい、ラジオネーム M さんとさせていただきました。はい、今日の放送にリカ先生が登場してとても嬉しかったです。ありがとうございました。モーニングハニベリー時々聞いてます。恥ずかしいからコメントしたことないですが、お二人のお話とても軽やかで素敵ですってメッセージいただきました。ありがとうございます。嬉しい、ね、嬉しいですね。ぜひ恥ずかしがらずにモーニングハニベリーにもコメントいただけたら嬉しいです。よろしくお願いいたします。そして今私たちの番組ウクレレ時では、土門英明さんの雪桜こちらの CD プレゼント企画を行っております。4月と5月にメッセージリクエストいただきました方から抽選で5名様、日本国内限定ではあるんですが抽選で5名様にプレゼントさせていただきますので、まだねまだ間に合いますので、はいはい、ぜひメッセージリクエストをお送りいただきたいと思います。そうですね、はい、ジロさんの日もありますし、ね、そうですね、じゃんじゃんメッセージをじゃんじゃんいただければと思います。はい、ではそのメッセージの、ね、そうですね、はい、はい、リクエスト曲はぜひ早め早めにお願いいたします。そうですね、はい、テレワークで準備しておりますので、はい、はい、番組へのメッセージの送り方をご紹介いたしますね。私たち今テレワーク中なのでフェイスブックをなさっている皆さんはハニオンベリーのフェイスブックページからメッセンジャーでメッセージを送りください。そしてハニベリーの公式ページもあります。ハニオンベリードットクラブ、そちらにメールフォームもご準備しています。インスタグラムはアットマークユリアンダーバーハニーオンベリー、そしてツイッターはアットマークハニーオンベリー、そしておはがき出したいよっていう方ご住所申し上げておきましょう。郵便番号 201-0012 狛江市中泉1丁目2-6狛良寺
スイートタイムパラダイス、ハニオンベリーのウクレレ時係までお願いいたします。お便りいただく場合には皆様ラジオネームをお忘れなくお書きください。はい、お願いします。はい、はい、土門さんの CD は、はい、秋田さんのところからコマラジに届いてるんですよね。そうなんですよ。私走って取りに行かないといけない。そうなんです。かなちゃんお願いね。わかりました。かなちゃんにとっては楽勝でしょ。そうですね、はい、遅くなのでうち、はい、そうですね、ランニングだったら行こうか、お願いいたします。よろしくね。はい、だいぶねイベントがやはり中止で、仙台の毎年9月に行われているジャズフェスもね中止が決まったそうです。とっても残念ですけど、また来年もありますからね。そうですね、もう来年に期待して。はい、その頃の企画のものってやっぱり今ぐらいからね、うん、やっぱりいろんなことがプロジェクトが組まれて、まあ、もっと前からもかもしれないんですけども、そうなるとなかなかね皆さんで集まるってことが難しくなってくるんではないかということで。そうですね、うん、秋のマラソンもだいたいなんかキャンセルになってきてる話がちらほら、うん、なるほど。でもお家にいられる皆様はぜひ、はい、ステイホームで、ね、はい、お家でエンジョイホーム楽しんでいただけたらいいんではないかと思います。そうですね、はい、お家でなんか楽しいこといっぱいなんか生まれてきてますからね、今ね。生まれてきてますよ、うんうん、もうちょっとね私時間が足りなくなってきて、こんなにお家にいるのにどうしてなんか忙しそうよねいつもね。どうしてなんだろうね、分刻むよ私たち。なんかそこもね、でもいろんなスキルが少しずつ、いや、では今週も、はい、デイジー・ドブユキさんのウクレレハッピーデーに乗せまして、はいはい、今週お誕生日の皆様にお祝いをお届けしたいと思います。お願いします。はい、まず5月の13日伊藤ひゆきさん、お誕生日おめでとうございます。5月の15日じゅんちゃん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。そしてクロッシングの私たちお世話になってますマセさん、お誕生日おめでとうございます。マセさんありがとうございます。そして横須賀の安江さん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。それから雅代さん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。はい、仙台の1965のあっちゃん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。そしてひろこさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。それから、仙台のしもちゃん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。5月の16日、はな、い、さん、お誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。それから仙台のライフンさん、お誕生日です。おめでとうございます。おめでとうございます。5月の17日、初音ちゃん、お誕生日です。おめでとうございます。そして山木さんも、お誕生日です。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、今週もたくさんお祝いをお届けさせていただきました。はい、テレワークもなんか、うん、できましたね私たち。そうですね、さっき、リカさんのコーナーは実は収録でお届けしておりましたが、それを聞いたリカさんからコメントをいただいていて早速ね。そうなんですよ、私たちがリカさんが何か言ったことに対してまるで練習したかのように一緒にいいねって言ってたのが面白かったって、はい、ねちょっと時差はあるテレワークのはずなのに、そう、不思議ですよね。ね、そうなんですよね。はい、はい、それではこの放送は豊作プロジェクトの公演で、はいはい、ハニオンベリーのゆりと花がお届けいたしました。ハニオンベリーのウクレレ時は毎週火曜日16時から18時までの放送です。番組へのメッセージリクエストをお待ちしております。はい、それでは来週もテレワークのウクレレ時でドキドキさせちゃいます。ありがとうございました。また来週。何も音楽が優しいなんて、今日はハッピーデイ、ヘイララピーボディ。諦めかけた人生に一輪のハイビスカス、ラッパメリーゴーラウンド乗り場で待ってるから、今日はハッピーデイ、ララビューティフルデイ。
よならさ連れてって虹の果てに、買い物カゴいっぱいの愛をありまとれるグランパー。